皆さんこんにちは。ニューヨークでゴルフプロをしている宮崎です。今回もここファンクフィジオフィジカルセラピーから皆様への動画を撮っていこうと思います。今回、スイング診断させていただくのはこちらのポパイさんですね。ポップアイさんというふうにちょっと書かせていただきました。ルイジアナキッチンですな。はい、分かる人しかあれですけど、はい、というわけで彼のスイングを早速見ていきましょう。めちゃくちゃスイング速いんですよね。いや、すごいですな、これは。はい。なので、かなり身体能力高い方なのかなっていう感じなんですけども、まあ、それをもっと効率よく、まあ、効率よくもうちょっとスイングできるんじゃないかなって思うので、そこについての話をしていきたいなというふうに思います。まずこんな感じで、まず後ろから見た時の、クラブの動かし方っていうのを見てみましょう。スイング中、このクラブに、緑線に対して、ゴルフクラブが平行に動いてたらいいんですが、まあ振り上げた時にちょっとクラブのヘッドがインサイドに入ってですね、でも平行には動いてませんと。ただここで平行になって、でここから、ちょっとラインクロスしますねと。本当は理想はあくまでもこっちの方にシャフト伸びてたらいいなって感じなんだけど、ちょっとこっちに向いてるように見えるんですよね。でこれは分かんないです、実際どうなってるか。カメラの位置があんま良くないので、ここら辺はちょっと謎だということに消極しておこうと思います。でここから先のクラブの振り下ろす時の軌道も、まあこれは多分こんだけハイハンドになっているので、手元がピャーンって上に上がっているので、多分ですけど相当こう縦振りからの縦振りインサイドアウトっていうやつをやってるんじゃないかなというふうに思うんですよね。で、ただ、こっから先またインサイドに振り抜けてる。まあ、シャフトが縦に落ちて、そこからスクリュードライバーしながら、みたいな感じなのかな。やっぱり後ろから見た時の、このカメラ位置だとわからないので、まあ、仕方ないというふうに思います。まあ、でも多分ですけど、インサイドアウト大きいんじゃないかなと思うんで、やっぱりインサイドアウト軌道っていうので、まあ、基本的には、こう、フック系の、球が、出る人なんじゃないかなというふうに思います。で、これは左の方にまっすぐ飛んで、多分左にピューンってこう左に飛んで、多分まっすぐって多分このまあこれボール基準じゃないけど、ボールと手の間ぐらいのシャフトの中心だよね、これカメラの中心って。そうだよね、ここら辺がカメラの画角の中心なのでちょっと中途半端なんですけど、多分これちゃんとドロー打ったらこうなるんですよ。こういう軌道になるんだけど、こういう感じでボール飛んでいくはずなんだけど、こっちの方に飛んでるんですね。バーンってこっち左飛んで、で多分だけど見えなくなっちゃってるけど、ここから、ちょっとずっとこうドローしていくんじゃなかろうかというような感じで、なのでプルフックか、プルを打ってる人なんじゃないかなって思うんですよね。なので、多分こうやって振ってるだろうというような感じなんですが、じゃあなんでそうなるかっていうと、なんでそうなるんじゃないかと僕が思うかというと、実はこれテイク2なので、寿司屋でこれ撮ったら、うるさすぎて、音声ボリボリだったので、もうちょっと消しちゃうんですけど、はい、この時のクラブの構えた時の正面から見た時のクラブのフェースがだいぶこれやっぱり左向いてるように僕には見えるんですよね。もっとクラブのフェースって、ここでこっちの方、おっしゅ、こんな感じに見えるんじゃなかろうかと思うわけです、本当だったら。でちゃんとボールが右に飛び出すように右に向けてっていう風にやったら、ちゃんとピューンってこういう風に、右出て左返ってくるっていうドローが打てるんだろうな、みたいな感じですな。はい、というわけで、多分だけど、プールかプルドロー、あ、プルフック系の球を打っていて、で、たまに、多分コースでそれやると本当にゲームにならないから、多分急に軌道変わってこういう感じの、うまくいったらフェード系の球がたまに出るみたいな感じで、で失敗したらバーンみたいな感じで右曲がっていくっていう球を打つんじゃなかろうかと思うんですよね。ただ彼の場合ですね、
いや、かなり身体能力高いんじゃないかなと思うんで、もしかしたら、もう、とんでもないハンドアイコーディネーションって合わせの技術を持っていて、プルでこう、コースを攻めているのかもしれないっていう感じで、まあ、やっぱり後ろからちゃんと、うん、カメラの位置ですな。残念だな。ちゃんと見たかったな。はい。というわけで、まあ、それはいいですと。じゃあ、今度、なので、まあ、プル系の球を打つ人じゃないかなっていうのが、後ろから見た時の印象です。で、それをよく改善、もうちょっと良くするためには、構えた時のフェースの動きをもうちょっと良くしましょうというような感じです。それだけでも、彼ぐらいの身体能力持ち主だったら、綺麗なドロー打てんじゃねえかなっていうふうに思います。じゃあ、続きまして、正面からですね。正面からの、体の動きなのですが、頭の動き見てみましょう。さあ、どうだ？頭動かない、この人。すごい。ポパイヤで、ほんとに。まあまあ、僕と同じで、ちょっとバックスイングの最中に、頭がこっち行っちゃうっていうのは、僕と一緒ですね。僕これ直したいんだけど、直せねえみたいな感じなんですけど。まあまあ、でも、頭、トップに行った時に、結果頭がセンタードって、まあ、もともとの位置に、近いところにあるから、まあいいんじゃねえのっていうふうに、多分どの先生に、どこ行っても言われると思うんですね。直したけど直せばっていうパーツで、多分ここは僕そんな、僕もそんな気にしないので、ここはそんなに、直そうとは思わないんですけど、これぐらいまで頭がその場合に留まっていたら、ゴルフ上達に必要な3つの基礎のうちの1つ目、地面の同じところを叩くよっていう能力はこの人はすごいあるだろうなっていうふうに思います。で、2つ目の基礎、遠くにボールを飛ばすよっていうのに関して言えば、この人のスイングのスピードめちゃくちゃ速いんで、それだけでもかなりそこでアドバンテージあるなと思うんですけども、体の動きだけ見てみると、肩はめちゃくちゃ回ってるんですけど、肩回ってるけど、骨盤がそんなに回転していないように見えますと。ただこの、うん、やっぱそうね。やっぱり右膝曲がってるんですよね。右膝曲がってるんで、骨盤だけスウェーしてるんですよね、こっちに。スウェーしちゃってるんで、前回のスイング診断でも同じように、骨盤って、ちゃんと右膝がちゃんと伸びて、左膝曲がってっていうのができると、骨盤って前に移動させることができるんですよ、バックスイング中に。なので、それをやったら、今、右足の方に体重が、乗っているのを、まあ、多く乗っているのを左足をちょっと多く、右足、じゃそうね、ちょっと左足の、バックスイング時の荷重っていうのを増やせんじゃねえかなというふうな感じになります。で、かと骨盤ももっとこっち来てっていうのができると、もっと効率よく体重移動できるな、みたいな感じなので、なので、僕だったら足の動き直します。足の動きもっと右膝伸ばし左膝曲げっていうのをやって、骨盤の回転の度合いをもうちょっと増やします。でかつ、ちゃんと地面の踏む方向云々っていうのを考えて、もっとこの緑矢印の方向に骨盤を動かして、ちょっとこれリバースピボットってよく言葉あると思うんですけど、これリバースピボットなので、リバースピボットなのをこんな感じにするんじゃないかなと思います。これは黄色い骨盤の回転度合いから、首の根っこの方に線引っ張ったんですけど、これは、腰がちゃんとした位置で回転した時の、背骨の角度みたいな感じ。これだと、この緑の縦ぐらいの、背骨の角度だとリバースピボットじゃなくて、あ、ただのセンタードな、トップだねっていうふうに言えるので、はい。なので、こんな感じで直すだろうと。で、これは本に書いてあるんで、これ本読んでください。それ作り方書いてあるんで。で、ここから、で、それができた体重移動で、もっと効率よく体重移動できるでしょう。で、ここからこう、ジャンプしながらボール打つみたいな感じで。で、彼のとんでもないスピードの、ヘッドスピードはこのジャンプがすごく、うまいことできてるから、っていうことだと思うんですが、それと同時に、で、この進展ね、進展も素晴らしく綺麗にできるんで、このジャンプと進展っていう、こう伸び上がっていくよっていう動きが彼の飛距離の、につながっているというふうに思います。ただ、ジャンプの、
量が大きいせいで、ボールが散ってしまう可能性があるんですよね。でそれっていうのは誰だっけ、以前スイング診断させていただいたどなたかたちにの動画でも触れていたんですが、スイングの半径っていうのが長くなってしまっているというような感じです、スイング中の手首の角度っていうのが、より安定している状態でスイングできていたら、結構いいですよっていう話なんですね。それが今彼はここで構えて手首の角度これぐらいあります、クラブがちょっとここにあったとしたら、あ、はい、これの先にクラブがヘッドついてるとしましょう。こうやって構えて、ここの角度があった状態で振り上げて振り下ろすと、ここに、クラブのヘッドが来ますと。なんだけど、彼はあんだけジャンプするってことは、絶対この手首の角度こうなってるはずなんですね。ここにあるべきクラブのヘッドが、こっちの方まで伸びてきてるはずなんですよ。というわけで見てみましょう。まず、彼の手首の、ポパイさんの手首の角度はこんくらいでしたと。それがここね、振り上げ振り下ろしてって、はい、こんだけ手元が上がって、はい、こんな感じでですね、前腕と腕じゃないシャフトっていうのはまっすぐになっちゃっているというような感じで、それだけハイハンドになってるんで、トーダウンがすごい起きてるはずなんですよね。でなのでトーダウンしたフェーズが普通に右向いちゃうよう、でもそれだとボールは捕まえられないので、ちゃんと手首をオラーって返して、ちゃんと捕まえて打つっていう、振り方をされているんですよね。なのでこの手の、適度な手首の角度があるところからハイハンドなインパクトっていうので、こうワチャワチャしてしまってるわけですよ。でこれが本当にグラグラしている人はウォーターホースって言って、なんだろう、なんかホースと着地つないで水バーって出したらこんな感じにホース暴れるじゃないですか。その状態に近い状態になってしまうので、まあ要はコントロールできてないねって話になるんで、僕だったらこれをちゃんとするだろうなと。それができたら彼はもっと綺麗に、手首がこんな感じで今ちょっと固まり気味で振ってるんですけど、ダウンスイング中トップからインパクトに向かってこういう風に手首の角度がどんどんほどけながら、ほどきすぎながら、スイングしてるので、ここの癖が直せるだろうなっていう感じです。でまあですね、その手首の角度これを直すのに、実は 3D スイングメンターがすごい便利よっていう動画があるんですけど、動画をこれから撮ろうと思ってるんですけど、これはまた、そのうち、3D スイングメンターの使い方動画っていうので、基準になるスイングっていうのを紹介してる動画があるんです。で、そのうちアップされると思うんですけど、これ見ていただくとですね、まあ、彼は振り上げた時に、もう、この手首の角度なくなっちゃうぜっていう前提のスイングをしているんですね。で、それって手首の動きがあんまり、まあ僕と、ポパイさんは似ていて、手首折るの超苦手だし、超嫌いなんですけど、まあその上右肘も曲がるしね。はい。って感じなんだけど、この 3D スイングメーター使うと、実は、こういうトップに向かって手首固まっちゃうの結構改善に向かわせられるんですよね。ちょっと見てみましょう。振り上げた時に、バックスイングシャフト、どっか振ってるね。もうちょっとだからちゃんとした振り方ができると、こんな感じよみたいな話なんですが、からヒュッて振り上げてこうなってたら OK、 それができたら振り上げた時、はい、こんな感じで手首の角度をちゃんと作れるようにこのボックスが動いてくれるみたいなことができるんですね。そうすると、手首固まっちゃってるトップっていうのがだんだん雰囲気が変わってくるみたいな、こういう自然な動きが、そういう自然な動きが入るようになるんですよっていうふうに思ってください。はい。でそれができると振り下ろす時の手首の角度云々とかっていうのにも話が
つながっていくみたいな感じで、で、まあ、この動画には入ってないけど、手首はどんどん動くように、ほらほらすごい手首動くようになってるでしょ。なので 3D スイングメンター使うとこんな感じに手首の動き方が変わってくる。そしてそこからのこいつを直すための取り組みに進化させられるよみたいな感じになってくるので、まあまあそうね、まあ興味あれば 3D スイングメンター買ってみればいいんじゃないかなっていうふうに思います。あとはね、ほんとね、ポパイスすげえいいスイングしてるからもういいんじゃねえかなっていうふうに思います。というわけで、まとめると、僕だったらまずポパイさんの構えた時の、フェースの向きを直します。これでちゃんと右手で冷え返ってくるドロー打ってもらえるようにしますと。で、このカメラの位置もあんま良くないので、ちょっとボールの位置がちゃんとわかんないんですけど、もしかしたらボールの位置もちょっと直すかもしれないですと。で、そこから、そうね、ハイハンドなスイングをしているから、これは直したいなーっていうふうに思いますな。あとは、バックスイングは確実に体の動きで直しますと。バックスイングでスウェーも直し、で、足の動きは直し、骨盤をもっと回転させっていうのができて、骨盤をもっと前の方に動かすっていうのをします。で、それやってからスイングの半径かな。スイングの半径やってみたいな感じで、最終的にフォローの動き、まあ、アンブレラっぽい感じにするみたいな感じかな。はい。というわけで、こんなもんでしょう。はい。とんでもなく、身体力、能力高そうなので、多分、取り掛かったらすぐ終わるんじゃないかなっていうふうに思います。というわけで、ポパイさんの、スイング分析の動画でした。ご覧いただきありがとうございました。